初めてスタジオに来た選手たち。スタジオには新品のスプリングマットが置かれていた。しかし仕様が日本のものとはかなり違い、硬くて跳ねない。カーペットを2枚に重ね、組の感触を確かめてみる。事情を知った大道具の担当者が3センチの厚みのあるカーペットを新たに購入してくれることになった。今のマットの上にそれを重ねれば、なんとか交差や組もできそうだ。プロフィール撮影のため、モスクワ市内を観光する選手たち。中には海外旅行が初めての選手もいる。マイクを装着してもらい、いよいよ撮影が始まる。コインを投げて願い事をするのは日本もロシアも同じようだ。マトリョーシカのルーツについては諸説あるようだ。男子新体操の象徴、バランスと歯科倒立を赤の広場で。さまざまなシチュエーションでの撮影が休む間もなく行われる。強そうに自信たっぷりに歩く様子を撮影。本番前に緊張しつつも日本に電話をかけるという演技をする小川コーチ。新体操の時とはまた違った汗をかいたに違いない。マットの周りには本物の竹が置かれ、日本的な雰囲気が作り出されていた。リハーサルの通し演技が行われる。リハーサルにもかかわらず、スタッフから拍手と歓声が沸き起こる。8時半からスタジオ入りし、本番の演技に備える。本番の通しの前にはプロジェクションマッピングや照明などの調整が入る。テレビスタッフのベストなものを作り上げたいという気持ちが伝わってくる。いよいよ本番の通しだ。スタジオにも緊張感がみなぎる。Thank you.
I see one. Сборная университета Ханазона, Япония. Это лига удивительных людей. 2-1. Что? Мария, вопрос к вам. Thank you.